We will soon make a brief stop at Inuyama. 平安通り喫茶バスへ
なんかさ、うわ、私がない時間に分かってさ。すごいね。それみんな餌ってわかる。あ、すごい。上でく上でく。何を食べるのか。
ここから見えるの。しいんですけれども、ですけど、はい、おいくつにならないと。はい。一緒に力になってくれないぐらいな感じで全然仲良くないのに。どうせはそういうタッグを組んで。こっちがよく食べる。ああいうスタイル
ゴジラ乗ってる台風なんだね。真っ黒。太郎の10倍重いんだ。おお、今日よかった。おお来た。あ、そっか、時間か。なんだ。わかるんだね。動いた。わあ。どうぞ。え。納得したら外に出ていくと思います。あそこに出ると置いてくれるって分かんない。先にご飯はないんです